これしかないか。これ難しい。どこ？ここか。来た。はいはいはい。オッケー。はあ。また始めた。楽しみだね。ちょっとテンション上がるわ。入学許可書。この度5年生として五月魔法魔術学校に入学を許可されましたこと心よりよろしく申し上げます。編入なんだね。新学期は9月1日始まります。はい、必要な学用品等はこちらでご用意しておりますので、次第の道中にてお取りください。すでに学校作方もありますが、未成年魔法使いの妥当な制限に関する法令により17歳未満の魔法使いが学校の敷地外で魔法を行使することが禁じられています。しかしながらこの度はキリアの特殊な事情を鑑み、魔法省からの特別な許可により呪文の使用法についてエリエザー・フィーグ教授が事前の指導を行います。フィーグ教授はこの指導の後、キリアをロンドンから城へと引率し、歓迎会と組み上げるんで指導をお願いいたします。はい、ウィーズリーが副校長なんだね。はぁ、キャラ設定めんどくせぇ。こいつでフェイスウェア顔髪型。ああ、かっこいいね。海賊みたい。ああ、なんかルシウスみたいだね。ドレッド海賊みたいなのがいいかな。これでいいや。色ははあ、ははあ、ああ、すごいね。七変化じゃん。ああ、派手だな。紫もいいんだけどね。やりすぎ？うん、シンプルな方がかっこいい気するな、これ。こんなもんでしょ。ルーピーみたいな感じ。まあかっこいい。あ、これもかっこいいね。これかっこいいな。これは目の色。わかるね。あら、あら、ミスった。最初からじゃないよね。ああ、アウト。目の色。なんでもいい。シンプルで。シンプルとかこれ言ったらいいや。眉毛ね。これもかっこいいね。ライン入ってるのにしようかな。これでいい。名前。なんでもいいやな。レガシーってなんだっけ。遺産レガシーで。よし、行きましょうか。楽しみだね。すげえじゃん。ああ、これでようやく出発できそうだな。あ、かっこいいね。できればもう少し魔法を教えておきたかったが、教えた呪文は練習していたかね。もちろんです。おお、お下がりの杖にこれほど早くなれるとは夢にも思わなかった。自分の杖を持つのが楽しみだな。ありがとうございます。入学前から手ほどきしていただいて。お、姿くれます。お、エリエさん。ジョージ、ずいぶん分かりにくい説明だったと思うが、よく見つけられたな。どうってことない。姿現しで一瞬だとはいえ1回目は目算を間違えたらしくてな。ウエストエンドの劇場に通う人々を怖がらせたかも。久しぶりだな。袋が届いた時私は。エリエザー、場所を変えて話さないか。そうだな、ホグワーツに向かいながら話そう。これから新学期の宴会と組み分けの儀式があるんだ。いい考えだ。君の連れさえ良ければぜひご一緒したい。問題ないです。乗りたまえ。ホグワーツは久しぶりだ。懐かしき岩のお城は今どうなっているかな。
グリンデルバルのやつじゃん。ああすごい。すごいねこれ。セストラルのやつ。すげえ。すごいね。楽しそう。こういうと聞いて。すいませんね。電話が来ちゃいました。君がスコットランドに行く前に会えてよかった。そうだな。ところでこの若者は誰だい？新入生だよ。新入生？はい。5年生から途中入学です。グリンデルバルドのやつっていうかあれだね、グリンデルバルドを護送する時の。こんなに遅れてホグワーツに入るなど聞いたことがない。こういうの出てくるの嬉しいね。なんかね、無論他の5年生はすでに4年間魔法を学んでいる。校長から新入生がついていけるよう入学前に個別指導を頼まれてな。君は最高の指導者に出会えたな。校長は誰なんだろうね。フィグ先生は優れた教師であるだけでなく、直感に恵まれた類いまれなる魔法使いなんだ。彼はお世辞が上手でね、魔法省で出世できたのはそのおかげかもしれないな。こいつを読んだか？一貫予言者シンプル？ああ、彼の脅威をどう見るかは意見の分かれるところ。ショーの仲間はなかなか信じてくれないが、私は奴を大いなる脅威だと思っている。それに君の奥さんなんだ。この件を私に警告してきたのはな。ミリアムがどうやって？亡くなる前に手紙をくれてね。魔法省がランロクをマークしているか気にしていた。なんかピントが悪い。返事を書く前にこれが届いた。連絡はそれが最後だよ、エリエザー。届いた時には手紙の類はなかった。察するに急いで送ったんだろうな。守るためにランロクの手からな。開けられないんだ。どうやら強い魔法がかかっているらしい。ゴブリンの金属か。このシンボル、この光は？光など見えんわ。私もか。なんか大事なとこ見てなかった気がする。なんだって？どうやって？待て。ない。おお。ドラゴン。すごい。死んだじゃん。セストラで見えたじゃん。すごいかっけえ。よし、また来ます。おお。これ何のドラゴンなんだろうね。おお、かわいいね。普通のリスナーかな。大丈夫かね？怪我か？ちょっとだけ。これをウィゲンウェルド役だ。ウィゲンウェルド。多少の怪我ならすぐ治る。え？どうすんのこれ？死んだね。一体どういうことなんだ。飛んでいる場所を襲うだなんて。普通のドラゴンならそんな。先生、野生のドラゴンないのかな。ここは？え？わからんが。まあ
R を。君が見つけたのはポートキーらしい。ポートキー。R って何？何？触ると他の場所に瞬間移動する道具だ。難しいこれ。操作これできない気する。動けそうです。少し見て回りませんか。そうだな。だが離れるな。誰が作ったポートキーかわからん。ポートキーだったんだねあれね。いる。あ、これね。あ、これ操作難しいな。できるかな。誰が送ったっつったっけ。君にまだ元気があってわがままを許してもらえ。ストーリー入ってこなかったのさっき。少し調べさせてくれ。もちろんです。よかった。ひとまず道を探そう。あとは道の名残をな。うん。僕はあっちへの道。気をつけたまえ。うん。あ、早いな。奥さんは一体どこでポートキーを手に入れたんでしょうか。奥さんが持ってきたのか。いい質問。ミリアムは長年大昔に忘れられた古代魔術師を探した。分かれない。はい、行けた。むずいよこれ。古代魔術。ああ、ごく一部で使われていた強力な魔法。時の彼方に忘れられたはず。おお、軽やか。ホグワーツ城も古代魔術の産物で、うん、城自体が古代魔術の砦となっている。あのポートキーの出所が一体どこかはわからんが、古代魔術と関係があると考えてよかろう。はい、ああ、なんか下に道が落ちちゃった。こっちだ。ああ、すごいね。むずい。ですが、なぜ奥さんは失われた古代魔術に興味を。妻は強力な古代魔術が消えた理由を知りたがっていたのだよ。ミラの役に立つはずだとな。だが魔法は所詮他の力と変わらん。本当に大切なのは誰が用いるかだよ。氷？冷たくはないな。どれ？おそらく何かの魔法だろう。この先に行かせないためか。杖の練習の成果を見せてもらおう。練習してないよ。中心に集中したまえ。中心？ZR って何ね？どれだろう？あ、ZR？あ、これ？ん？どうやんの？ん？どうやんの？わかんねえな。おーおーおーおお。はははははなるほどね。わかんないよこれ。え？カメラ R を使用した新しい対象を。マジスティックの対象の選択とアバターの。え？よくわかんないよ。取れた？ああ。想像以上に荒っぽかったな。これ引き？わかんないね。あそこか。
あれ？おう、ほい。危ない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 。もう。あ、なんかブルブルする。転ぶんじゃないぞ。ああ。レパーロ。あ、すげえ。レパーロこんな効くんだ。あ、すげえ。修復じゃん。もう少しだぞ。はい。誰が何のためにこれを？おそらく秘密を守るため。なんか曲もなんかファントビーみたいだね。使ってまで隠す秘密。何でもいい。怪しいものはないか調べてみる。ん？ポートキーって、ん？なんか出た。エリオラボスとクエストの、はあはあ。先生、何かの壁画みたいです。うん、主は名のある占い師か。面白い。占い師か。ポートキーってなんか、うん、もういいや。どこ行くの？こっちじゃないの？違う。ああ難しいね。早速あいただだ。もうちょっと。ああ。ああ。ああ。どこ行けばいいのかが分かんない。あっちじゃないの？おおおお。ああ、違う。あっちでしょ？どこから行くのこれ。ん？もうボタン覚えられない。違う。そこじゃないの。違う。あ、こっちか。回っていくんだ。なんか誰これ。誰これ。先生、この像。ああ、ここで暮らしていたのだ。自分の像を作ったんだ。え？どっちに。あっち。ポートキーって戻る機能もついてんのかな。あれの音。また例の魔法の結晶か。何を塞いでるんだ。魔法の結晶。トライウィザードトーナメントの時が、まあ、フィグ先生、ちょっと喋んのやめる。なんだろう。蛇語みたいなのが聞こえる。蛇語？奇妙だな。なぜこんなところに魔法の石を出現させたのだ。奥に部屋があるのも変ですね。部屋だと？私には見え。またあの光、ポートキーの箱と同じ。出んの？これ一体なんだ？
何これ、ゴブリンを起こす、ゴブリン、なんかあれだね、グリンゴッツみたいだね。グリーンコッツなんだ。なんで？12番の金庫で合ってますかな？金庫？いかに？鍵はお持ちで。何の話？鍵。ポートキーでは。ああ、持っていると。うん。そう、ポートキーって触ったらなんか元の場所に戻るんじゃないの？ではこちらへ。あれのトライウィザードトーナメントの時。離れるなよ、うん。元の場所じゃないのか。ああ、わあ、なんかいいなこれ。どうぞ。いろんなの出てくるんじゃん。このトロッコも。指を失いたくなければ、両手をトロッコから出さないように。なんか映画見てるみたいだね。ヌスト洗いの滝じゃん。あの滝で魔法を全て洗い流す。安全対策になる。もしかして、ヌスルト落としの滝を持ってきましたか？なんかうろ覚えだったな。仮想金庫となります。どこまで降りるんですか？12番金庫は400年以上前にグリンゴッツが設立された頃から使われております。そんな昔なんだね。最も奥にあるんです。ですので、少々距離があります。奥から作るってなんかあれだけどね。何番だ？渋いね。12番だ。とうとうこの日が来た。なんか見たね。なんだろう。髪長えなこいつ。さっきのゴブリン腕輪が光ってました。腕輪？あのポートキーの箱のように。見てなかったな。ドラゴンの首輪と同じでした。どうされました？ドラゴンの首輪？さっきのゴブリンが怖かったんだ。彼は一番古い区画の見張りでしてね、めったに人が来ないのです。すごいね。到着です。フィリスの城についていく。人が来るのはいつ以来だね。あの受付には数百年間ゴブリンが座っていましたが、その間誰も12番金庫を訪れていません。今日が初めてです。専用の受付なのかな。あ、違う。あ、そういうこと。こちらです。あん
ありがとう。ありがとうございます。あれ、はい、あ、入れた。ここでどうすればいいんでしょう。わからん。君、すまないな。12番金庫には鍵を持つ方を中にご案内したら扉を閉めろとの指示がありますので。ひどいね。鍵も閉めた。先生、ずいぶんなもてなしじゃないか、うん、どうするか。ここにはきっと何かがある。レベリオの手レベリオ現れるよって。グリーブスの姿を呪文だ。こういう時に使える。解いたやつ。鬼が出るか蛇が出るか、杖を構えて集中したまえ。え、何これ、どうやんの。あ、そういうこと。え、何。あ、これこの通りにするってこと。はははは、はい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 、オッケー。そしたらレベリオゲット。左ってどこや、どれ。レベリオ、これか。あった。何か見えました。近くまで行って調べてみよう。レベリオを唱える。どこで。ほほほ、近すぎ近すぎたかな。どうやってなんか近すぎる、うん。どうやって、どこで。レベリオ、扉だ。一歩前進だな。近すぎたな。また紋章か。もしかしてまた何か。何の紋章なんだろうね。はい、先生、紋章にポートキーの箱と同じ光が見えません。君に手がかりが見えるのだとしたら、この金庫に隠された秘密を解き明かせるかもしれんな。先行してくれ。何のマークなんだろうね。おお。ルーモス。ああ、いいな、ルーモス。普通の金庫ではないな。ここ正解を見つけないと出られない仕組みだ。正解ってどういうことです。僕らは試されてるってことですか。おそらく。誰に。目的はわからんがな。そばにいなさい。まずい事態が起きてもグリンゴッツでは姿くらましが使えん。そうだったっけ。あ、そっか。どっからドラゴンで逃げたのか。何これ。先に何かあります。本当だ。なんだ。あの光です。今度は床に。床に。この人に見えてないのかな。フィグさんには。ほほほほ、なんだ。おお。何があった。光の方に進んだら地面がいきなりうねうねと動き出してきて。だったね。怪我はないかね。はい、何これ。平気です。君のおかげで床に変化が起きたぞ。像がある、うん、像だと。見えないな。床に映り込んだ景色に像のようなものが見えるんです。どういう能力なのこれ。どうするかを決める。ああ、ね、そういうことね。君の言う床の反射がヒントだ。レベリオ、床に映っている像というのはこれのことだったか。食い気味だよ。そうです。床にもまだ見えます。でも像の向きが合ってません。本当だ。あ、
動いたら反射が光の方に向かって動きました。うん、ルーモスを唱えてみなさい。そういうこと。はい、いいね、ルーモス。次、明かりの呪文、ルーモス。うん、暗いところ、暗い。ZR ってどれだ。 ZR 押したまま X をタップ。ルーモス、いいぞ。今度はこっちの方を向いたな。光を追いかけてるんだ。ってことは、あ、本当だ。ジュエルトータムロコモーターじゃん。すげえ。あ、何何何何。プロテゴなら握手リセント。デビオーサーだからどっかです。おお、なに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 。おい、プロテゴ。レディオーソは何だろう、知らない。プロテゴ、ほぼ。コンクリーンの爆発。ズパルソは何だっけ。プロテゴ。エクスパルソの爆破。レディオーソがわかんない。新しいやつかな。古いやつか。何これ、何これ。あ、コンフリンゴはなぎにやったやつ。リセント。どこあるぞ。デラパルスもスリチャリンロケットにしてたかな。今ルーモスなの。はい。はぁ、もう難しいこれ。おう。先生。行く先生。先生。どこここ。どこですか。これはまずい。いなくなったね。何すればいいんだろう。どこに向かえばいいんだろう。あ、なんか。なんだろう。魔法の光が案内しようとしてるみたいだ。光が。引き出しライターみたいなことなのかな。これそんな走っていって大丈夫かな。怖いな。あそこに行けと言ってる。あ、なんかある。そうだよね。騙されてない。おお、ほうほう。なんかある。何これ。あ、そういうことか。一人でやらないと。ボタン覚えてねえわ。なんかある。なんだろう。あー、はいはい、そういうことだよね。これと、あ、3つもあるの。え、どうすんの。え、こっち向いてってことじゃなくて。ゾウと反射の向きを揃えればいいんだよね。ヒントくれるじゃん、ありがとう。え、そうじゃ、向いてくんないじゃん。ああ、そういうこと。ここと、あら、どういうこと。ああ、ん、あ、そういうこと。こっちに来たらやるしかない。難しい。どこ、ここか。来た。はいはいはい、オッケー。はぁ、また始めた。うん、レベリ、違う違う、レベリオじゃないよ。ほほほほ、開いた。ほほほ、
はいはい、はい、何？うん、はい。いくいく、はい。ほんほん。もう痛い。なになに、回復？違う違った、違った違った。なんだっけ、下、あいた。どれ、どこだ、どれだ。違う、あいた。これか。あいた。オッケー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 、はい、あいた、ほ、違う違う、どこ、あいた、オッケーオッケー、終わり。 X を押したままにするとステューピファイを使って、ボーナスダメージってなんだろう。プロテゴを押してステューピファイ、プロテゴしてステューピ、あーい、あ、麻痺してる、すげえ、あ、あ、まあ、めっちゃ多いじゃん、なん、あいた、あいた、違う違う、はい、あいた、あいた、プロテゴ、あいた、あいた、あいた、やばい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 、違う違う、じゃあ、あいた、こわちょっといったちょっと一旦いいかむずすぎます。ちょっと待って、疲れた、1時間ぐらいやってんじゃない。いいよ、ちょっとまた後日しましょう。お疲れ様でした。